録音カンパニーの松本です。今回ご紹介する商品は、Line6 の、フラグシップギタープロセッサー、ヒリックスラック、またヒリックスコントロール、こちらをご紹介いたします。ヒリックスラックはヒリックスの3つのコンセプトであるリアル、スマート、コントロールを引き継ぎながら新たな表情を見せてくれます。例えばバックパネルにワードクロック入力が追加されたことにより、より、高解像度でサウンドを出力することが可能になりました。冒頭の演奏ではヒリックスラックにタスカム CG 線をマスタークロックとしてセッティングしております。個人的な印象ですが、ディレイやリバーブなど空間系エフェクトの奥行きがより立体的になったのではないかと、個人的には思います。ギターサウンド単体で聴くよりも曲の中で、ギターのこのサウンドを入れた方がより立体的に感じられるかと思いますので、ここはぜひお試しいただきたいポイントです。また専用コントローラーヒリックスコントロールでヒリックス同様に足元での操作もサポート、ライブからレコーディングまでサポートするLine6の本気をぜひ感じてみてください。続いてはギタリストの阿部学さんにヒリックスラックのお話を伺いながらリアルな意見を聞いてみましょう。はい、今回デモンストレーションをしていただいたのは、日本で最もヒリックスの音作りをされている、阿部学さんにお願いいたしました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、今回ですね、はい、ヒリックス、こちらフロアタイプのものですね、はい、主に使われていると思うんですが、そうですね、こちらのヒリックスラックとヒリックスコントローラー、こちらの2種は、まあ、どういったユーザーさんに、おすすめできる商品だと。そうですね、ラックタイプというか、こうギタリストも今こういろいろこういろんなタイプのギタリストさんがいると思うんですね、はい、でやっぱ制作メインの人、ライブメインの人っていう、まあ、大体2つに分かれると思うんですけど、はい、フロアタイプのやつで制作の方だとやっぱりちょっと大きいので、うん、なかなか操作をデスクの上にフロアタイプをボンって置いて操作するのってなかなか厳しいと思うんですね。そうですね。なので、まあ、こういうラックはもう本当に、PC と横にこう PC の横に置いてでスマートに操作したいと、卓上でそういう方向けと、はい、あとはライブでもやはりラックマウントのものがいいっていうギタリストはやっぱ多いんですよ、なかなか。でギタリストのライブで多いのはまあ、パワーアンプとそれからこの、まあ、こうやってヒリックスラックを組み合わせて、はい、で下にキャビネットを置いてと、あ、もう今までの使用環境を変えたくないっていう方は、はい、まあ、これをラックマウントして、まあ、ライブでお使いいただけるのもいいかなと。で、はい、これヒリックスコントロールもありますからね。でこれなんか聞いたら、ね、このラックのこの中にこれ幅入るらしいですからね。あ、ちょうどサイズ、ね、そうですね。でこれをしまってそのまま蓋閉めてもいいかもしれないですよね。なるほど。それからフロアタイプのやつだとどうしてもいろんな機材とこう絡めるとケーブルすごい通り回し大変になるんですよね、はいはいはい、でもヒリックスラックとこのヒリックスコントロールであればケーブル1本でまあ繋がるの で、 そうです、ね、まあ、足元をまあスッキリするかなというのがあるので、はいはい、まあ、制作ライブ両方ともまあこれはおすすめできると思います。はい、続きまして、はい、ヒリックスを使っていて、はい、ヒリックスをよりよく使うポイント、こういったところ何か気をつけてることはあるんですか。はい、そうですね、意外とこう画面を見ると、まあ、いろんなことができるんですよね、はい、でここのラインが走ってるのをこう分岐させたりとか、うんうん、例えば公園で今あるものを、まあ、下に移動したりとか、まあ、いろんなことができるんですけども、うんうん、意外と僕いろいろユーザーさんを見ていて、はい、すごい複雑なことができるんで、なんかすごい複雑なことをしてる人が多いんですよね、うんうん、でモジュールもとりあえず置けるものは全部置いて、でこうスプリットってこう分岐させるやつも、まあ、いろんなところ分岐させてやったりとかして、うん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 、で実際聞いてみると、意外とですね、何やってるか作った本人もわからないみたいなこともね結構これあるんですよ。なるほど。なので、はい、まずはですねちょっと気をつけたいのはっていうか、まあ、よりよく作って、はい、まあ、よりよく使うためにはですね、はい、まずは一番こう核になるものを一回置いて、うん、でそれエフェクトも、まあ、2、3個自分が使いたいなと思うものをポンポンと置いて、うんうんうん、そこでまずちゃんと一回音作りして、こう複雑なことしなくても十分いい音で作れるので。なるほど。なのでまずそれで作ってみて、まあ、もうちょっとこここうしたいなっていうのが出てきたときに初めてこうスプリットしたりとか、はいはいはい、まあ、するといいかなと思います。はい、なるほど。冒頭でプレイしていただいた曲もそういった、はい、そうですね、
あの歪みなんか基本的に僕1列だったりとかすることありますからね。はい、なるほど、ええ、なので、まあ、ちょっと複雑にしすぎると後で何をやってるのか分からなくなって、うん、かなりこう抜け出せない迷路にこう迷い込むことがあるので、ね、結構これあるので、まずはシンプルに作ってみて必要に応じていろんなことをやってみるというのが一番いいかなと思います。なるほど、はい、ありがとうございます、はいはい、それでは今回、Line6 の、ヒリクスラック、あとはヒリクスコントローラー、こちらを、はい、ご紹介させていただきました。阿部さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。